説明をできるだけよくしてですね、みんなに分かってもらいたいという、まあ、気配がほとんど感じられないのが、まあ、毎日のようにテレビに出てくる、まあ、現在の官房長官の記者会見とですね、ちょっと前にありました理研の調査委員会での調査委員長の説明、これは弁護士の人でしたけどね、まあ、これの2つは本当に際立っておりました。もしもこの世に政府が2つあってですね、それぞれの政府に官房長官がいて、分かりやすい方に予算を配分するとか、なんかいうことになりますとですね、まあ、ちょうどこの、バッチの商売ですとね、ニコニコ笑って、分かりやすい説明を、まあ、試みると思うんですよね。しかし、残念ながら日本には官房長官は一人しかおりません。で、その官房長官の給料は国民から支払われているというのは、遠の昔に官房長官の頭の中にはないと見えて、まあ、やや、俺がいつも説明してやるぞ。お前らよく聞けって言ったですね、まあ、殿様気分であるということが、まあ、少なくともテレビの画面から出てきます。実際に官房長官にお会いしたらですね、結構人柄が良かったりするんじゃないかと思うんですが、まあ、だけどそれは政治家はダメですね。やっぱり、表に出た時ににこやかにやってくれないとですね。アメリカのように、まあ、陽気ではやや民主主義が根付いているというところのスポークスマン、大体は笑顔で愛想がいいですね。まあ、中国も若干改善されて、最近では女性のスポークスマンも使っていますが、まだまあ日本と同じくらいっていうな感じですね。まあ、教えてやるぞという気配がまあ感じられます。ちょっとぶっきらぼうと、なんかこう気に入らないこと言うとブソッとしたりなんかしてですね、お前そんなこと教えるかっていうな顔つきになるっていうのもちょっと似てますね。まあ、理研の調査委員会はですね、これは税金を使っておりますから、まあ、ほとんど理研の研究税金使ってますからね、ほとんど国と変わらないんですが、まあ、研究が不正があったという時のいろいろな調査委員会とか出てくる人はですね、本来はお詫びの気持ちでいっぱいのはずなんですよ。ですから、いや申し訳ありませんでした、皆さんの税金を使って研究してこういう問題を起こしたので、まあ、十分に説明いたしますからっていう感じが出なきゃいけないんですけども、やっぱり出なかったですね。しかも、調査委員会は委員長が変わりましたね、途中で。前の委員長はこともあろうに本人が不正を罰する、本人が不正してたということが分かったりしまして、まあ、社会もがっくりきたわけですね。ですからその次に出てきた委員長はかなり腰が低いと思ったらですね、まあ本当に一見して傲慢な顔つきなんつっちゃいけないんですけども、まあぶっきらぼうな説明でしたね。まあ国民にこの利権の今度の不正を十分に分かってもらいたいというんじゃなくて、まあできるだけ話したくないっていう、いやあれですよ、もうこれで調査終わりですよ、まあこんな感じでしたからね。ただこれは私のブログで何回も言って、今でも進行してるし、今日もですね、どっかの学会長かなんかがステートメント出してましたが、全く理解できませんね。一人の若い研究員が論文を出すときに80枚ある論文の写真を3枚ミスをして出したということで、これで全部だと言って調査を打ち切って、不正をしたのは若い研究員個人だというんで、その人だけ処罰すると言って、まあ、言ったわけですね。いやもう皆さんそう思ってないんですよ。実は現在はですね、そう言って終わってるのに、政府理研関係学科が総出てですね、何か日本国の研究不正全体に取り組んでるんですよ。もしもこれ日本国の研究不正っていうのが大きくあるならですよ、小保勝さんの写真の取り違いっていうのは、それで調査を終了しちゃいけないんですよね。そして小保勝さんだけを処分するっていうのもおかしいんですよ。小保勝さんはむしろね、実験もしますとか、申し訳ありませんでしたっつって終始謙虚な姿勢なんですけどね。小保勝さんが謙虚な姿勢で他の人は傲慢だっていうのもちょっと分かりにくいですね。なんか糾弾する方が非常に傲慢なんですけど、何を糾弾してんでしょうかね。私はまあこの事件とかそういうのを通じてですね、説明責任とも言うわけですね。それから民主主義なわけですね。やっぱりね、懇切丁寧に多くの人の疑問に答えると、それから政府もですね、政府の方針が国民に伝わるように力を尽くすと、まあ、いうことが当然じゃないかと思うんですよね。まあ、憲法改正論議、原発再開問題とみんな一緒なんですけども、どうもですね、まあ、上に立つものとか天下りという意識が強くて、
政府の上層部や国の機関の人がですね、私は税金を使って生活をさせていただいてるんだと、国のために頑張るんだという正しい認識を持てないようですね。これはおそらく日本というのが民主主義をですね、まあ輸入したもので、自分で戦い、あるいは血を流して獲得したものでないので、まあ、身に染みるのに時間がかかると、まあ、いうふうに思うんですが、まあ、頭がいい人は頭で判断できますから、もうそろそろ国民が判断するのだから、国民にできるだけ多くの情報を丁寧に伝えると。それで国民が合意して、まあ、日本の力を結集すると。まあ、こういうふうにしてもらいたいと思うんですよね。特に、スポークスマンの立場にいる人ですよ。例えば官房長官とか利権の説明に当たる人はですね、まあやっぱり原則がありますよね。どんなことがあっても嘘をつかないと。嘘をつかないでもできるんですよ。これ以上はもうちょっと言うことが今のところできませんとかね、私の権限を超えますって言ったらいいんですよね。申し訳ないけども、それから丁寧に説明するっていうことですよ。丁寧っていうか、まあ親身になってっていうか、にこやかにっていう感じですかね。そういうことで、もしもその人たちが国民はバカだなと思ったとにしてもですよ、我慢強く新しい日本を作る努力をしてほしいと思うんですよね。秘密保護の時もよく分からにくかったんですよ。まあ、政府は一生懸命秘密を保護することが方がいいんだっつったけど、その内容がよく分かりませんでしたね。これはもちろん当たり前で秘密会でやってましたからね。秘密会でやってるのを委員に新聞記者が聞いたら、なんでそんなこと聞くのかっつってですね、警察を呼びますよっつった女性の委員もいるぐらいですからね。だからまあ、公にされてないわけですよ。それから集団的自衛権の一番の疑問は、なんで集団的自衛権が今出てきたのっていう感じなんですよね。例えばアメリカがこのブログで言っているように少し撤退していくから集団的自衛権がいるとかね、それから隣国との関係が難しくなってきたから、この際、集団的自衛権を設定してどこの国を助けるのかとかですね、そういったことが出てこない。だからまあ多くの国民がよくわからないというわけですからね。例えば集団的自衛権という言葉はありますけどね、集団とはどこと集団を組むんでしょうかね。例えばアメリカなんでしょうか、それともそうではなくて、まあ、地球の裏側のイギリスとか、昔は日英同盟というのがありましたけどね、まあ、そういったその集団的自衛権を発揮するのか、まあ、それとも東南アジアの国なんかと一緒に結ぶのか、その何のために集団的自衛権という集団が必要なのかということをですね、随分国会で議論してましたけど、全く具体的な名前が出てきませんでしたね。これは外交だからっていうんであればですね、そのまま素直に本当はこれ名前、国の名前を出さなきゃいけないんですが、国の名前を出すと、国際的な問題になるからっていうようなことも説明しないかんでしょうね。それはまあテレビとかそんなのはそのまま言っていいわけですからね。それが全く言ってないっていう点も非常にこう不明朗ですね。国の名前を出すと、日本の貿易に問題があって、産業界から圧力があって、なかなか国の名前出せないんですよって言ってもいいんですよね、それは。それで別に。それからまあ利権の場合は、酒井さん、和歌山さん、丹羽さんといったですね、小保方さんよりか相当ベテランの人がですね、まあ、研究に参加してるわけですから。まあやっぱり現実に研究の状況など普通の人に分かりやすく、包み隠さず言えばいい。特に政府はね、多少隠す意図もあるんですが、利権は隠す必要ありませんからね。研究と個人ですから、研究と個人に何も隠すことありませんからね。だからまあ、これもちょっと問題ですよね。それから、こういった理解できないことがですね、山ほど、積み重なってきましたが、まあ、こういった、割合と国民が理解できないことが次々と山積みになりますとね、選挙で代議士を選出するという、まあ、議会制民主主義って最近もうあまり言いませんが、まあ、日本は議会制民主主義なんですよね。そういうものに反するわけで、まあ、それを補充する役割を持っている新聞記者の方とかテレビのディレクターなんかはぜひ頑張っていただいてですね、やはり納得できると。この集団的自衛権も納得できないっていう人がいてですね、国民が多くて、まあ、支持率も内閣支持率も 50% 切ってしまったんですが、これはやっぱり政府の、まあ、もちろん出し方も悪いんですけども、新聞テレビがこう説明を十分しなかったっていう感じがあるんですよね。集団的自衛権の例えば放送があればですね、そこに出てきた専門家が、これは例えば仮に中国が尖閣諸島をどうした時にこうなるとか、どういうところが日本の防衛では問題なんだということを具体的に議論する必要がありますね。
そういうことを一つ一つやっていくってことが非常に大切じゃないかと思っています。